統計で一番簡単な英語はここですからね。ほんと不思議なんですよ、慶応の小学部ってどこからこんな簡単な英語を持ってこれるのか。じゃあまずは慶書が読めるようになりなさい。そして慶慶慶法の最後の長文とかね、あの辺が読めるようになって、初めて統計と戦えるお前は手に入れたんだよみたいな。Hello there、 始まりました、もちゃちゃんです。今回はですね、慶応大学小学部の問題ですね、2020年の英語を分析していきたいと思います。まずね、チャンネル登録者数3万人超えましたんでありがとうございます。非常に、いやー嬉しいですね。ここまで来ました、ね、受験期にかけようと思ってたんで非常にありがたいです。本当にね、チャンネル登録してくれた皆様ありがとうございます。で、今、まあ、ね、取り上げてほしい学部とかね、ぜひぜひこのリクエストコメント欄にください。本当に毎日解いてますから、毎日解いてそれを動画にしてみたいなんですね。すごい苦労しながらやってますので、で今回もね、慶応を受けなかった人でも、非常に役立つものになってますんで役立ててもらえればなと思います。ちょっとねかなりきついことを言ってますが、それはすいませんが受け止めてください。まず忘れちゃいけないというか、まあね、慶応小学部時間ないですよってね、すごい多くの人が言うんですが、早慶で一番簡単な英語はここですからね、って言うとね、はーって言われるかもしれないですけど、いや、ダントツとは言わないけど、今年は慶応の理工よりも簡単だから、まあ多分早慶全体の中で最も簡単なのがここです。英語は圧倒的に簡単ですよ、文章も設問も。だからあの角川の過去問シリーズってね、出てるじゃないですか。あれで僕が一番最初に依頼を受けた人なんで選んでるわけなんですが、この早稲田の理工なんか超むずい、ね、答えなんかわからんし、だから絶対嫌だって言って、でどれをやるかって言ったら早稲田の小学部がまあ一番人気があるからそれはやりますと。であとは慶応の理工と慶応の小学部は簡単だからっていう理由で引き受けたんですよ。解説楽ですからね、すごい。やはり、今年も簡単、まあ、おそらくですよ。まだ全部終わってないから分かんないですけど、2020年早慶の中で一番英語簡単なのは慶応小学部ですね。はい、ではそれぞれ見ていきますが、まず大問1ね、長文問題ですね。やはり引っ掛けがしょぼい。早稲田や慶応の SFC なんかと比べたらもう選択肢が簡単すぎる。最初の穴埋め、ね、問1基礎、問2基礎、問3基礎、問4が悩むでしょう。多分2と3で Encouragement 2ってね、よく聞く表現なんだけど、普通の受験生が知ってるわけがないのでここで時間取っちゃダメですね。で、内容一致的になるやつなんですが、まず下線が引いてあってどこに答えがあるかが分かる、なんて優しい。そして非常に選択肢もしょぼい、まあ、Except どれじゃどれが違うでしょうって、もう明らかに矛盾してるじゃないこんなんね。だから3つの選択肢を探すまでもない、一発で分かる。問7悩んだ人が多かったと思いますね。この書いてあることにね、引っ掛けられちゃうだろうね。このねディスカウントっていうのにそう考慮しないとか無視するっていう意味があるっていうのを知らないと解けないんで、ちょっと7は苦戦したんじゃない。あとは楽、8も9も簡単、10なんかもうそれもうタイトル問題でしょ、こんなもん楽じゃん。1番2番3番部分部分部分、はい、全体に関して述べられてるのが4って、もうお決まりのパターンですね。問2、これもなんかさ人によって難しいとか言ってますけど、そんなことないですよ全然あくまで早慶の中ですよ。もちろんマーチレベルの人が受けたらめちゃめちゃ難しいですよ。11、12、はい、超簡単文法ですねこんなんね、もう授業で散々教えてるやつですね。で、13も簡単、13なんかこんなのね選択肢見ないでももうこれ入るだろうなって思って解いて、内容一致的に、はい、14簡単でしょ、15も矛盾してるからわざわざエクセプトで3つ探す必要がないと、16も簡単、17も簡単、18も簡単。この本文がね読みづらいって言って、苦労した人いるかもしれないですけど、いやいや早稲田に比べればだいぶ楽でしょこの本文も。ほんと不思議なんですよ、慶応の小学部ってどこからこんな簡単な英文を持ってこれるのか。普通だって本から持ってきたり雑誌から持ってきたりするともっと難しくなっちゃうんですよどうやっても。この長さでこの優しめの英文を持ってこれるのか、すごいと思ってますよ。だから問題作ってる人は。で次問いの3、大問3ですね。19簡単でしょ、
あ、20番、plausible ね、これ授業でやりましたね。plausible っていうと、日本語訳を聞くと、それさ、もういい意味に聞こえるけど、良くない意味なんだよ、つってですね、AA 辞典の定義までわざわざですね、説明してやったやつですよ。ね、ちゃんと聞いてましたか？1もまあ文脈で取れるけど、free の説明もしてますから、これもね、やりました。面白いエピソード付きで解説しましたね。だから絶対できてるはずです。次は not true っていうやつね。これも超簡単じゃん。こんな true、正しくないのを選ぶ。まあ実験形っていうのは、あ、読めるようにしといた方がいいよってね、これも授業で言ってましたね。はい、24は間違う人は出てくるかな。知らなくてって感じかな。知らない、知識がなくて間違える人が出る感じかな。25も簡単。とにかくエクセプト問題の選択肢がしょぼいそんな分かっちゃうよ。26もそうですね。このシャーププラクティスのやつももっと難しくできるよ、選択肢を難しくすれば。しかしすんなり出る。27も、やっぱサマライズ系も非常に簡単。早稲田に比べればだいぶ優しい。そして4番ですね、はい、文法問題。今年は超楽勝ですね。何も難しいのがない、一個もないですね。まあ深疑問ね、これ出るやつです。こんなん小分かれ一発じゃん、ね、次がまあこれも基礎中の基礎ですね。疑問式で主説の部分だけ統一されて、後ろは統一されないよっていうね、おなじみのやつ。30も超余裕、こんなの。あ、31、出たーじゃない。deter が出たーじゃない。これもね、授業で散々言いましたね。deter が出たーらいいねとかって、ね、授業で言ってたやつね。32も簡単。絵についてるしさ。あ、33も説明しましたね。take on の意味は説明しましたね。帯びるっていうね、日本語わけわかんないよねって。はい、社長さん、おビールぐらいしか使わないよね、とかって言ったやつです。大問4、今年は突拍子もないものはなく、非常に簡単なものだけ出た。はい。で、5番、はい、非常に楽勝。この穴埋めも、早稲田文化構想に比べたら超簡単。基本的な表現ですね。14、あ、thrive ですね。はい、これも自動詞だとかさ、そういうのですぐ分かっちゃうしさ。35のね、アクロスさ、これはめちゃめちゃ授業でやりましたね。はい、できてますね。何度も何度も言ったでしょ。39、アシュームね。簡単じゃこんなに。ざっと説取れるのこいつしかないじゃん、そもそも。ディスカレッジ、ヒトフラマ、NG とか、はい、もうほぼ全て教えて、あ、さっきのテイクオンもアシュームのところで教えてるな。はい、ね、超簡単。で、短い系でパッパッパッパ解いていくのが、大門の6。いや、簡単ですよ。早稲田の人家よりも楽勝。この、短い系ね。はい、最初のやつとか、あ、アイロニーとかね、アイロニー、まあ、授業でやったけどできたかね。単語力とか低い人は間違いますね、この問題はね。はい、次も、まあ、言い換え表現さえちゃんと分かってれば、42も楽勝だし、43も出ました、エクセプト、楽勝、エクセプト。もう、なんでこんな明らかに矛盾してるじゃん、2番なんかさ。コンフォーミティやったね、コンフォームっていうのを説明してますからね。教え子たちができてなかったら、非常に困る。44も簡単、選択肢が楽。やっぱりね、もう SFC と比べたらもうほんと天と地ほどの差ですよ、この選択肢の簡単さの。続いて、名詞の形にするやつですね。今年は楽かな。BC ね、S 忘れないでね。複数形にするの忘れないこと。で、D はちょっと無理じゃない？多分間違ってる人がほとんどだと思う。8は過去形にちゃんとしてるかでしょ？ embarked とかね、broke, perceived で。あ、believe, ing にちゃんとしてますか？で、ま、意外と間違うのが shown なんですよ、これね。have shown っていうこの、過去分詞の shown ってやつなんですが、意外と間違うので出るんですよ、これ。いや、まあ、英作添削してても確かに have showed って書いてくる人多い。だからこれね、意外と問われてることがあるんですよ。ショーンは気をつけなきゃいけない。はい、という感じだったわけなんですが、やはり力のある人にとっては最も優しいのがここですから、確実に取れるようにしたいですね、継承っていうのは。もちろんその総計レベルに達してない人にとっては大変ですよ、何度も言いますけど。しかし総計レベルに達してる人にとってはもう圧倒的に簡単ですから、そこを忘れないでください。だからいつも言うんですよ、授業で。まずは、敬称の問題ぐらいを読めるようになりなさいと。そうじゃなきゃ、総計なんて戦えないんだぜっていうふうにいつも言いますから。そしてまずは、敬称が読めるようになりなさい。そして、敬敬、敬法の最後の長文とかね、あの辺が読めるようになって、初めて総計と戦える切符をお前は手に入れたんだよ、みたいな感じでね、いつも言ってますので。ぜひね、そういった形で戦ってもらえればいいんじゃないかなと思います。まあこれからね、戦っていくのは大変だと思いますが、ぜひぜひ頑張ってください。応援していますので、はい、あなたが合格してくれることを私は望んでいます。はい、ご視聴ありがとうございました。 Thank you for watching. Make sure to give me a thumbs up and subscribe to my channel. See you next time. Take care.